当社は20年以上ニューエデュケーションエクスポにです、出展をさせていただいています。でこの場でですね、たくさんの先生方ですとか教育現場の皆様と出会いがありまして、そこでのやはりこういった出会い、新しい出会いをですね求めて出展をさせていただいています。当社テクノホライズンは電子黒板、それから小画カメラを中心とした教室の ICT 環境をですね構築する製品を提供しているメーカーになります。大型のこういった電子黒板ですとか手元を映す小画カメラ、それからギガスクールで使っていただくようなですね教育用のソフトウェアですとか、こういったサービスをですね中心に製品の提供、サービスの提供をさせていただいています。